ソンピクです。今日は全然いつもと違うところにいますけど、ここどこだと思います？実はある方のスタジオに遊びに来ています。いろんなものがありますよね。私もあんまり詳しく知らないんですけど、この後ろには骨の模型があったり、いろんな器具があります。体のことのスペシャリストに今なっている方で、もともと劇団四季の俳優をすごく長いことされていた、私も共演は意外としてなかったんですけど、 お稽古でご一緒した先輩のところに来ています。本題に入る前に簡単に自己紹介をさせてください。私は2010年から2016年までの6年間劇団四季の俳優として舞台に立っていました。ウィキッドのネスタローチェ初舞台を踏んだ後、サウンドオブミュージックなど約6年間舞台に立っていました。劇団を退団した後、ライザックボディメイクグランプリで関東優勝、全国優勝して、現在はウェブライターと YouTuber をしています。このチャンネルでは劇団四季のミュージカルを中心に、舞台が大好きな人やこれから俳優になりたい人にぴったりのチャンネルになっております。それではゲストの方をお呼びしようと思います。番長ミルク大学では、今日のゲストの方です。どうもこんにちは、金田雅彦です。金田さんです、よろしくお願いします。お願いします。劇団にいる時は何期だったんですか？42期になります。私が50期だと同じ期だったので、8年も先輩なんですよ。8年もめちゃくちゃ先輩8年も先輩ですね。劇団に今いらっしゃる同期の俳優さんだと誰になりますか？同期はライオンキングの田中明隆くん。なんで私と金田さんがこのコラボできたってことが気になる方が多いと思うんですよ。ネッサローズをしていた時に、すでに金田さんがボック役、ネッサローズの相手役がボック役っていう役があるんですけど、稽古にお付き合いいただいたっていうのが、もうお話しするきっかけですよね。結構な量を稽古するんですよね、ネッサとボックは。ウィキッドのボックをもらった時は、オーディションを受けてその役が来たんですか？ブロードウェイ の、 あのスタッフさんの前でオーディションをやるっていうのが初めでしたね。初演キャストですもんね。そうそうそう、これ初演キャストって本当にすごいんですよ。オーディションがすごい面白かったんですよ。劇団四季のオーディションってね、ピアノがポロロンと流れてその前で歌うみたいなオーディションがほとんどなんですけども、ブロードウェイのオーディションは、スターは今こういう気持ちでここに立っています、その気持ちで動いてみてとか、ここに座ってみてとか、キャラクター設定を言われてそれで動いてみるみたいなオーディションだった。即興なんですか？即興即興。難しいですね。すごい。でもね、面白かったです。面白かったのは、ボックっていうキャラクターがあるかのように接するんじゃなくて、あなたを見たいっていうオーディションだった。アメリカ版のボックとあなたは一緒である必要はないのよって設定だったのが面白かったです。稽古始まりますってなってから、僕っていう役はこうですよって説明があったけど、オーディションの段階ではそれはなかった。どういう風にして初めての僕を作ったんですか？役作りをする中で、とにかく別人格だっていうのを絶対僕外したくないっていうポリシーなんですね、僕の思いがあって。演じる上で素直で一途な部分があるっていうのが一つのキャラクターなんですけども、まっすぐに一直線に行くタイプでは実はなくて、そうだから別人格なんだっていうことをはっきり分かる必要がありました。全然別人だっていうものを持った上で、自分の中でそういった出来事はどういう時なんだろうか、こう集中を持っていくっていうか、それを再現する作業をもうとにかく何回も何回もやりました。役としては難しい役ですか？そう、僕にはないキャラクターだったので、劇団の中でもそのボックっていうキャラクターが割と僕がボックみたいな僕の個人的なキャラクター全然僕と違うんですよね。で、その当時は金田さんがどういう方なのかっていう知る余裕全然なかったので、ないかも、っていう一面もある方なのかなって思ってました。僕とキャラクターが違いますね。そういう離れたものを作るのってすごいですね。意外にそっちの方がね、作りやすいですよ。僕から見てネッサローズってどんな人だったんですか？これ聞いてみなかったんですよ。ネッサっていうこうキャラクターは、グリーンだからあの子を面倒見るあなたが好きよっていう言い方をされてるから、ツールなんですよね。ひどい男だ目は合っているのに見てないって感じてたんですよ。劇場とかでお会いする金田さんはすごく優しいけど、ネッサローズを見るときはまぶたにシャッター降りてるくらい全然見てないなって印象あったんですけど、じゃあそれは正しかったんですか？そうそうそう、まさにそうです。
だから見てないんですよね。本当に記憶にないです。切ない。思い出すと切ないですけど。ひどい男だ。まあ、それでまあ思ったいないと思う。ね。でも言われたことあるお客さんに、トックって本当にひどいやつですよね。って言われるんです、うん、あの当時ね、あの演じてた時、うん、はい、僕それ全然分かんなかったんです。ひどい男と思って僕はボックとあの関わってたわけじゃなかったから、あのそのボックっていう人間がどういう道筋で生きていくかに集中してたんです。彼はとにかくグリンダーを見てるから、それにすごい集中してるんですよね。グリンダー見てる時いい顔してますもん ね、 あのね、最高ですよ。ずっと見てるかもしれない。気になるんですよね。でね、やっぱり役が染みついてくるってことかもしれない。ブリキになるじゃないですか。あ、ブリキになるときにあの意識したこととかってあるんですか。あのメイクしてる最中に感情をとにかく消す稽古をやってますね。メイクしてる最中にすごい集中してます。怒りの感情が出すぎるのも後だなと思って、そのせめぎ合いがすごい、心をなくしてるのに感情的ってどういうことみたいになって、分かんなくなった時期ありましたね。そういえば全体的なストーリーがあるので、僕が怒りの感情でやらないと恐怖の中でシーンが進んでいくものになっていくので、はい、ある時感情が消えた中での恐怖みたいな、はい、あれだと思って、本当に怒った時にプチンって切れるあの感じ、それだと思って一瞬にそれを出すっていうのも難しい。一瞬が一番難しいですよね。一言ゼリフってあるんですよ。 あれね、すっごい大変なんですよ。ちゃんとハマってないとシーン、ストーリーができないわけです。アイーダって作品、ね、出させていただいて、メレブって役をやってたんですね、うん、ハイトーンがめっちゃ出てくるんですけど出せなかったんですよね。そう、でもどうしてもやりたい役で役をやらせていただいたんだけども、本番でもやっぱり音がうまく当てられなくて、うん、先輩方があのその噂を聞きつけて、うん、見てくれたんですよ。めちゃくちゃ得意なイメージあったんですけど違ったんですよ。すっごい苦手なんで。マイクに乗る出し方を訓練してできるようにならないといけないっていう、そういう繊細な作業もあって、さらにまあ音楽的なこととか作品のこととかいろんなことを考えなきゃいけない、すごく繊細な作業多いです。多い。マイクの付け位置も音響さんが決めてくれるんですよね。あなたの声はこっちですねみたいな。そうなんですか。そう、劇団四季の音響って本当に優秀な方で、すっごい耳いいんですよね。相談しに行ったりするんですね、音響さんに。そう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 。で、大きな役をされてる方ほどどうしたらいいですかっていうのを聞きに行ってる方多いですよね。多い多い。仲良くなってますね。よく音響さんのとこに行くから、終わった後にあの下のね、奈落のオーケストラさんに行ったりとか、うん、勉強してました。相談したりしたりしてましたね。生オケって私体験したことないんですけど、あのカラオケと比べて結構違います。全然違います。僕の今日の歌い方に合わせてくれるんですよ。それがはっきり耳で分かるんですよ。僕がこういう波で歌ったとしたら、次のクラリネットさんがそれの波に合わせて吹いてくれたりとか、感動しますよ。その経験はすごい面白かったですね。僕初舞台はですね、嵐の中の子供たちっていうですね、超レアな、知ってます？知ってます、知ってます。そうそう、それのモールスっていう、モールス信号で通信をする役が僕の初舞台なんですよね。嵐の中の子供たちっていうか、ファミリーミュージカルってめっちゃ踊りますよね。めっちゃ踊りますね。ひたすら持ち上げるって、女性を持ち上げました。持ち上げました。異国の丘でも地味に人が多かったです。あ、異国の丘も出演されてるんですね。異国の丘でも実は踊っててですね、いっぱい踊ってたんですよ。もともとそのダンスとか歌とかもかなりされてたんですか。全くですね、あの劇団に入るまでは踊りの経験はなかったんですけれども、あのなかなか劇団式で歌の役をいただけることってないんですよね。しがみつくように得た役が踊りの役だったんですよ。踊れないけれども踊るしかないと思って、劇団式の近くの公園って研究生の子っていっぱい踊ってたりするんですよ。もう砂まみれになりながら稽古しましたね。夜稽古場に戻って、ハイプエースで練習するんです。はじめあのライオンキングとかって、あのパペットっていう装置をなかなか持たせてくれないんですね。ハイプエースで稽古するんですね。なんか稽古用のもちろんあるんですよ、うん、ライオンキング稽古用の道具はあるんだけれども、それすらも持たせてもらえないから、うん、ハイプエースで練習するんですよ。それで体力もついたし、次に僕出させていただいたのがコーラスラインなんですよね。コーラスラインを出演する人ってすごい数踊るんですね。
ジャズコンなんか何セットやったのかな、とにかくジャズコン何セットっていう稽古があるんです。それ用の音源がもう作られていて、エンドレスジャズコンっていうのがあって、ずっと流れてて、もうチャッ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 っていうオープニングの音があるんですけども、あれをもう聞くたびにもうゾワーってなりますね、ぐらい踊りましたね。あれなんかこう扉だったり、低めに低くガッと降りたりとか。で、僕はですね、振りを間違える役をしてたんですね、当時。あのアンサンブルで僕デビューしたんですけども、あの最初の落ち組ですか？最初の、そう、落ち組ってやつなんです。あの振りを間違える役で、あのバレエが踊れない役なんだけれども、はい、稽古ではですね、完璧に踊れなきゃいけなくて、完璧に踊れるまで踊り込んで、やっとそこから演技として踊れない役をやるんですけれども、すっごい大変でしたね。いや、もう絶対に大変ですね。見どころは落ち組ですよ。僕ですね、やっぱ落ち組見ちゃうんです。落ち組切ないですよね。ないけれども、その一瞬のシーンにすごい量の稽古をしてるんです。本当に最初に出てくるすぐいなくなっちゃう組のことを通称落ちる組で落ち組っているんですけど、あの台本上では落ちるって決まってるんですけど、役として本人は絶対浮かぶっていう。そう、それはすごい伝わってきますもん。あさり先生からね、演出を受けた時に、こんだけ熱量があってこれだけの人たちが落ちる中のオーディションのラインに立てるんだってぐらい大事な役なんだよっていうのはすごい叩き込まれて、めちゃめちゃ稽古したんですよね。厳しく稽古つけていただきました。愛があるから、あの劇団の方はみんなあさり先生に育ててもらったっていう方も多いので、いろんなことを思い出しますよね。僕あさり先生に言われた言葉ですごい感動的だなと思ったのは、生きるってことは素晴らしいことなんだよってことをすっごい言っていただいたんですね。特にファミリーミュージカルにすごいあさり先生は力を込めて、あのエネルギーをすごい注いでたんですよね。で、僕は桃次郎の冒険っていうあの作品出させてもらった時に、代々木八幡稽古場があるんですけれども、あの劇団四季の原点なんですけれども、はい、本当にお前たちがやってる仕事っていうのは、生きるってことが素晴らしい、どんだけ素晴らしいかっていうことを伝えることが仕事なんだよっていうのをいただいて、迫力というか身に染みて感じたのを覚えてますね。すごい迫力でしたね、あの時の言葉は。みんなに見せてあげたい、みんなに届けたい。本当に感動するんです。長いこといらっしゃる方は直接指導とかも受けたりして、その素晴らしさを伝えてくださるんですけど、その時代にいたかったって思います、ね、先生が入る稽古っていうのはもうクビになるんですよね。クビになるかもしれない覚悟とワクワクのせめぎ合いっていうね。俳優として共感できるところがたくさんあると思うんですけど、自分のこう心の金銭に触れたというか、そういうのであります？僕はもうあの作品見るたびに今でももう号泣するんですけど、もしこの瞬間仕事を辞めなきゃいけなかったらどうする？セリフがあるんですけど、僕は悔いがないと思ったんですよね。そのくらい本当に情熱を持ってやって命がけでやってたし、だからこそすごい苦しかったけど、コーラスラインでマークって役をやらせてもらったんだけども、悔いがないと思ってやってましたね。悔いがないって思えるってなかなかないですよね。本当に張り詰めてたかもしれない、僕の中で。本当に真剣だったから、本当に張り詰めてやってるから、100年ついて喜んでる姿がやっぱり見れるんですよ、舞台上から、うん、あ、でも本当にこの仕事やってよかったなって思うんですよね。毎回劇団にいたのは何年間くらいいらっしゃったんですか？10年ですね、約10年10年いらっしゃるってすごいことですよね。対談の話にじゃなるんですけれども、対談するときに一生僕を続けられないなって思っちゃったの。このライオンキングに最後出させてもらったときに、北海道公演だったんですけれども、僕北海道出身なんですね。あ、そうなんですか。そう で本当に楽しかったんです、ライオン、あのもう舞台の仕事が、うん、でも好きすぎちゃって、ちょっと体調も壊しちゃってたんですよね。それでももう大好きだから、本当に自分を酷使してたし、体壊しちゃうなって思っちゃって、うん、でもそれでもやり続けられるなとは思ってたんだけども、広い目で見た時に、あ、次のステップに行こうかなって。素晴らしい役者さんでどんどん生まれてくる中で、完璧にこう舞台って世界を見た時に、僕は好きすぎるあまり自分を下げすぎるというかだったなと思って、次のステージにも行きたいなって思ったわけでしたね。意外にスパンと切り替わったんですよね。次何しようと思った時に、もっとこう直接的にこう人と関わって人をこう癒していく、そういった仕事をしたくて今のピラティスに至ってったんですよね。もちろんね、舞台っていう仕事は本当に人を癒す力があると思うし、人生参加ですね。あさり先生が言ってたのは、舞台で私たちがやることはあの人間参加なんだよって
って生きてることそのものが美しいんだよっていうことを表現する場、社会貢献ができたらなって思ったんですよね。でピラティスなんです。2019年の4月オープンです。こだわりはもうここに来るだけで癒される空間でありたいなと思ったんです。このカメラの向こう側にすごく大きい窓があって、私が持ってきたんじゃなくてもうこのスタジオにスポットライトがついてるっていう、ちょっとステージっぽくもあり自然を感じられる、森の中にいるみたいな感じ。音響もこだわってて、はい、この季節とこの時間帯に自然の中で流れてる音を人間の耳で拾えない音まで再現して、実際ライブでそういうシステムを入れていて、と下に流れてる音は川のせせらぎの音が実は地味に耳では拾えないんだけど、上からは鳥の音が鳴るように音響システムが鳴ってるんです。すごい居心地いいなって思ったんです。ありがとうございます。人間の全注力を目覚めさせるのに人間が失ってしまった自然のものっていうのはあるよねっていうので、うん、最近こういうシステムを入れてる企業さんとか実は多くて、高齢の方が多かったりとか、あと妊婦さんとか心 のケアが必要な方とか、うん、そういった方が運動を通して自分の本来持っているものをこう取り戻していく。妊婦さんが出産の際にすごい楽だったんですよっていうお声をいっぱいいただくのは、自然に体が使えてたら出産がスムーズにいく動きによって赤ちゃんが楽に生まれてこれたりと手助けになるんですよね。やっぱり人の感情って体だなと思ったんです。スキンヘッドになっていろんなものがこう削ぎ落とされた感じで元気いっぱいで生きてるんですけれども、本当に舞台が怖くて怖くて、もう魔物がいますからね舞台って。今それをやらなくていいから、癒すことが仕事だから、癒すと癒されるんですよ。まあ、金田さんのファンだから来られるっていう方でも大丈夫ですか？全然 OK です。OK です。来ましたとか言ってほしいですね。やっぱ嬉しいもんですか？嬉しいですよ。来てもらってウェルカム。劇団四季目指してる方も僕は全然ウェルカムで、前の職場の時に劇団四季目指してるんですって言って、あ、いいですよ、体を見させていただきますよって言って、股関節周りとかね、なんか踊りのためのねレクチャーをしたりとか、そんな方でもぜひねウェルカムなんで来てください。来てください。新型コロナの中でなかなかダンス教室通えないっていうので、メンテナンスをしたいとか体を鍛えたいっていうバレエの方ね、そういえば今増えてます。あ、1回限り来てもらっても僕全然 OK で、あ、なんか質問とかしてもらって、なんかだからオーディション受けるんですとか言って来てもらっても僕は全然 OK で、それも込み込みでぜひね1回とかだけでも今なら教えられるね。あ、そう、僕 YouTube をねやってるんですよ。そう、更新がすごい遅いんですけど、金田さんの活動とかスタジオのこととかいろんなことを全部概要欄に載せておくので見てくださったら嬉しいんですけど、僕クリスチャンでですね、教会通ってるところで年に1回コンサートがあるんですね、はい、それぐらいなんですよ僕舞台活動って。見に来てくださった方のチケット代っていろんな支援に使われるチャリティーイベントとして舞台活動はやってるので、それぜひ見に行ってほしいですね。 SNS とかでじゃあ宣伝しますので、自分のことってなかなか話さないけど、自分のことだからなんか話してもそんなしゃあないことって思ってたけど、意外に見てくださってるかもしれないですよね。そうだと思います。ありがとうございます。じゃあ今日は金田さんに本当にたくさんのお話をいただきました。この動画編集してるんですけど、実際今2時間くらい打ち合わせも含めて、お話をしていて、いい時間を逆にいただいたっていう感じです。でもあっという間でしたよ。今日は金田さんにお越しいただきました、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、またまた質問やコメントお待ちしております。チャンネル登録と高評価もお願いします。